自転車で僕プロフェッショナル仕様東海道線普通の東海道線は113系でされます。これ一応駅が近いんですけど距離が長いので、距離が長いのでその分スキップをします。ドアが閉まります、ご注意ください。出発進行制限65、500キロです。で100キロで出しますよ。最高速度を出しています。この電車でいくら出た、この電車進行、制限69、川崎前 6.1 キロから制限90があって、制限異国青って制限スタートするのは6キロ前、制限解除、すぐ解除なんで、ここからスタート、こんな感じですね。だから川崎前6キロのところで90キロだったらいいんじゃないですかね。いいでしょうね。一旦予告だから、そこからそれより前は。じゃあ加速。110キロが限界ですね。なんか上がる感じがしない。進行。で脱走します。待ってよ。いや飛ばすか。一応。進行。
制限90、動く会社が 4.、横浜 4.5 キロ前進行大体横浜 4.4 キロ前かな 4.4 キロ前で制限90確定進行119キロ達成これは最高速度ですね、多分ね。100キロの制限に引っかかることなく駅止まるでしょ、だから関係ないですね。ということで振り返ってみましょう。東海道線113系、制限速度があってブレーキングで間に合わないってことは多分ないのないと思うので、なんか前回で加速してて100キロぐらいの時に制限90とかなんで、でその制限90もすぐに90キロ制限90じゃなくて横の時間が長いんで、制限90ってナビゲーションシステム左側の枠じゃなくて右下って出てきたり、テンポ90キロですって言われてからブレーキングしても間に合うということで、気をつけるところは何かっていうと、スピードを出せるがゆえに駅進入速度ですね、スピードオーバーしていくとオーバーランスするかも、大幅オーバーランスするかもしれないです。でホームが長いんで駅のホーム入ってからもしばらくはこう減速するスペースがあるわけですけども、でも極めたいですねっていう感じでございます。おめでとうございます、乗務完了です。 OK。